はい、北のぶっくみ隊長です。今日は増毛に来てます。いよいよ鮭を釣るということで、思えば去年の夏に五島列島に行ってカサゴ釣りから始まって、でいろんな釣りをやってきたんですけど、北海道でやりたかった鮭釣り、ドラクエでいうとスライムからずっと倒してきて、でボス戦っていうところですかね、ようやくそこまで来ることができました。で今回の鮭釣りのために竿を新しく新調したり、あとクーラーボックスですね、真空のやつ85リッターのでかいのを買ったんで、なんとしてでも釣りたいんですね。で、もしメスの鮭が釣れたらやっぱり釣った魚を握りますというところなので、イクラの軍艦を作っていきたいと思います。それでは張り切って釣っていきます。ぶっこみドカン釣れるかね。釣りたいですけどね釣れますかね。初めてなんで何もなんていうんですかね、わかんない。餌はカツオで。はい、はい、カツオです。はいはい。ドキドキしますね。釣れるといいね。釣れますかね。一応この竿立てをここに刺して、で竿をこういう風にやって当たりを待つっていう。で鮭の引きは強いからすぐ分かるっていう話だから、ちょっとこれで待ってみたいと思います。鮭跳ねてる。跳ねてた鮭がほら跳ねてる。俺来てるの？マジか。なんか引きはわからないと、わからないですか？あ、餌が。でも餌かなりちっちゃくなってるわ。本当だ。おお。疲れたって感じですかね。疲れた感じだね。早合わせはダメだっていう感じだった。そっか、やっぱ待たなきゃいけないんですかね。それか合わせが悪かったか。でもなんか期待できるね。そうですね。
釣りたいです釣りたいね。ね餌をこんな感じまたつけてちっちゃいやってみる。そうですね。次こそは。次こそは釣りたいね。そうですね。こんな感じで餌はつけてみてね。はい。つけ方がいいのか悪いのかよくわかんないけどとりあえず釣り具屋さんで聞いたやり方でやってみます。はい。釣りたいね。そうですね。さあ、思いを乗せて。釣れるかな。釣りたいですね。でもさっき鮭が跳ねてたところらへんに、うんうん。うまく投げれたからあ、来てるってことですね。ね。でも周りも釣れてるし、うん。来るんじゃないかな今日は。うんうん。そうですね。投げてだいたい5分ぐらいですぐ餌がなくなってだから餌をチェックしながらやってここら辺の界隈はフグが多いみたいで取られちゃう。フグに取られる前に鮭に遭遇しないといけないっていうなかなか厳しい戦い。待つ感じですね。ちょっと待つ感じでねでこの5分以内ぐらいに鮭に当たれば釣れるかなっていう。周りも釣れてないしなかなかそうですね。魚は少ないのかな。はい。なかなかボス戦は甘くないですね。誰も釣れてません。釣れなかったですね。釣れなかったですね。まあしょうがないけどまあ1回目の鮭釣りはボツということだったんですけど、次は場所を変えて、違う日にちで、釣りたいと思います。まだまだ諦めません。釣りたいですね、次は。はい、次の場所では釣れてると思いますので諦めません。頑張ります。